ジューン・アンダーソンは、パリ在住のアメリカ合衆国のコロラトゥーラ・ソブラの歌手。マサチューセッツ州ボストン出身。コネチカット州に育ち、11歳で声楽を始め、17歳の時、メトロポリタン歌劇場オーディションの最終選考に、残った最年少記録を作る。イエール大学でフランス語により、学位を取得し、その後に声楽で身を立てることを決意する。 二年を限度と定めて、数々のオーディションを受験、一万一挫折した場合は、ロースクールに進学するつもりであった。念願叶って1978年に、ニューヨークシティカ劇場において、モーツァルトのマテキの夜の女王役でデビューを果たす。1982年に、イタリアにおいて、ロッシーニのセミラーミでのタイトルロールによって、ヨーロッパデビューを飾る。その後は、 世界各地の主要な歌劇場に出演を続け、録音活動にも積極的に取り組んでいる。元はベッディーニやドニゼッティを得意とするベルカント歌手として、名を馳せたが、努力の末に守備よくレパートリーを広げ、オペレッタやリハルト・シュトラウスの楽劇と還元楽伴奏歌曲も得意とするようになった。やや太めのよく通る声と繊細な表情付けが特徴的。 ありがとうございます。